はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。イース8では続きをやっていきましょう。今回こそジャンダルムの方に向かうんですけれども、とりあえずここの渓谷に行く感じになるけど、別にさ、渓谷まで行ってもさ、向こう側行けなくない？これはどっから行けばいいかな。上から戻るか、こっちから進むか。あ、進んだ方が分かりやすいかな。だってあの谷はさ、もうどうにもならないでしょう。橋を作るとかさ、そういうレベルじゃないしね、もう。まあでもとりあえず現地に向かわないことには対策も立てられないので、まあ、サクッと向かいましょう。まあ、攻撃はしつつダメだ、全然当たらないな。しかとしよう。おお、ゲロが飛んできた。まあこいつらも全部シカトしていきましょう。この月のところだったかな、目的地は。この魔獣とかもどんだけ復活してるんだ。倒しても倒しても湧いてくる。ここだったような気がするんだけどな。どっちだっけ。このまま進んで、ここここここあれ、ああ始まった始まった。いや、この山とか無理でしょ。いやいやいや、絶対無理だからこんなの。自然の前には人間の力などちっぽけなものだ。あれ、なんか木が生えてるよ。どうした？え、どういうこと？木が伸びてきてるんだけど。いや、前なかったよね、これ。いや、絶対なかったって。まるで橋みたいじゃねえか。うん、絶対なかった、なかった。みんなで見落としたとか、ないでしょ、そんなの。なんでいきなり木が生えてきたんだ。まあ、そのまま普通に行けってことか。いや、怖いね、これ。まあ、それなりの幅はありそうだけど。いや、でも怖いよねこれ。うおー、下を見ると吸い込まれそうだ。こんなところでジャンプなんてしたくないよね。ピョーンピョーンって。確かにダッシュして、そのままジャンプ。ダッシュジャンプできねえんだこれ。技が出ちゃうんですよね、技が。まあ、とりあえず向こう岸にはもう渡ったかな。うん、一体何なんだこの木は。高さにはビビっちまったが、拍子抜けなほどあっさり渡れたな。ま、大きく迂回しないで済んだし、よかったんじゃねえか。それは確かにそうですが。ん？他に何か気になることでもあるのかい？どうした？ええ、この大木のことですが、この木は大昔に絶滅して、今はどこにも生えていないはずなのです。すげえな、こいつ木にも詳しいんだ。古代種と同じってことか。わけありだな。おお。
でんのか、この島には。あれに襲われたらさ、ひとたまりもなくない？そんな、あれは翼竜型の大型古代種。あんなものまで。この先に一体何があるってんだ。ワクワクしてきたなとかアホかお前は。気を引き締めて進もう。今までのようにはいかないかもしれませんね。とにかく慎重に参りましょう。あのモンスターがさ、空から村を迎撃してきたらもう無理でしょ。太刀打ちできないよ、どう考えても。あと炎とか入ってくるかどうかだよね。何かある？この上？こっちか。あ、宝箱が見えたな今。これはもうこのままどんどん上に登っていく形かな。ん？これあっち行けるよね多分。行くぜ。よーし、盾か樹脂、そして宝箱。大きな種。何大きな種って。畑に植えんのかな。シャイコーン、トウモロコシがいっぱいなってんな。食い物には困らなそうだねこの島実は。まあ、魚も普通にいるし。でまた登っていくのか。うん、だいぶ登るね。よいしょ。うわー、なんか巨大生物がいるね。これは古代種。マジで33レベル。比較的小型のようですが、まさか普通に生息しているなんて。ついてみよう。ともかく歯が立つ気がする。歯が立たない。やり過ごした方がいいんじゃねえか。硬いよねそもそも。でも倒せそうな気もするけどな。えっ、出したんでか。結構食らう。これ使ってみよう。これでぶっ倒せるかどうか。いや、いけんじゃんこれ。レベル的にはそう変わらないからね。おお、あれ、え、ちょ、待って、復活してきた。てか倒せないんだ。そうか、武器が一般の武器だから多分倒せないんだなこれ。ここで体力を回復させるのちょっと危険だからな。おお、怖い。まあ、一撃でね死ぬようなことはないから。立ち打ちはできるけど倒せないんだ。経験値とか手に入ったのかな。経験値が手に入ってないっていうんだったらちょっと。あれ、宝箱のマークがある。見逃すところだった。お、止血薬ってことは今後出血の可能性があるってことかな。あ、暗くなってきた。ん？どっち側だ？こっちに生えてる草は、まあ、特になんでもないか。あー、で洞窟に入っていくんだけれども、まあ、先にこっちのセーブポイントに行きましょうと。ついついセーブポイントって言っちゃうね。別にセーブポイントじゃないけど。ジャンダルム。後ろに滝みたいなのがあったから水の確保はできそうだな。毎回さ、この家みたいなの作ってるけどさ、材料とかほんとどっから持ってきたの。あー、小型のやつもね、確かに倒しても倒しきれないっていう。うん、攻撃が通用しなかったよ。うん、いや、引き返すわけにはいかない。行けるとこまで行こう。行
ないでください。あれ、またダーナの夢とか見るのかな。おお、ん？何これ、正座してる？あ、違う違う椅子に座ってんのか、なんか正座してるように見えたダーナ資質。開いていますとかさ、鍵らしきものなくね？カンヌキみたいなのをさっきの扉に挟むのかな。あ、サライちゃん、今日はお別れを言いに参りました。ネーベルスタンみたいなことを言い出したなサガフロ2のネーベルスタン。選ばれなかった候補者は故郷へ戻るか、巫女に仕えるか。ああ、家の人たちからは戻ってきなさいと言われたんだね。退職金的なのもらえるのかな。退職金をもらって家に戻ってきなさいみたいな。何これ贈り物ってこれ物騒なもんを送りつけてくるな。エーデルスフィア、この半月塔はひょっとしてヒーロカネの？ヒーロカネ、ええ、大峡谷の近くに古い地層が隆起した場所がありまして、そこで取れるヒーロカネは純度が高くとても質がいいそうです。それを用いて作られた武器は粒子を圧倒できるほどの技物になるとか。わあ、マジか、取りに行こう。今もあるかな。 そんなすごいもの余計にもらえないよ。いいえ、ダーナさん、受け取っていただかないと困ります。何せ特に小柄なダーナさんに合わせて打ってもらった特注品です。今さら返されても誰も使えませんし、私も困ってしまいます。もうひどいな冗談です。本当は私の代わりにダーナさんのそばに置いてほしいのです。ダーナさんとのお別れが寂しいのは私も同じですから。あの思い切りの良さや途方もなく強い意志はどこから溢れてくるのやら。こうしているとその話し方や行動は私が知る問題児のままなのに。あ、話し方は直せってオルガちゃんに言われてるけど、そもそも無理してる気がしちゃってなかなか難しいかな。これから先何があったとしてもあなたはあなたらしくいてください。変わらないでいるというのはなかなか難しいかもしれませんが、それでもダーナさんにはずっとらしくいてほしいのです。サライちゃん、これで夢は終わりかな。ヒーロカネね、ヒーロカネ、純度の高いヒーロカネであれば古代史も倒せそうだな。古代史は深追いしないこと。 OK だ。結局倒せないからねいや、さっきちょっと無茶したけど。
OK、任せなさい。ちょっとなんか作ってく？これは持ってんだっけ？所持数1。ブレイク率アップ。攻撃防御アップ。これ1個作ってこう。どうぞ、召し上がれ。で、ボスの前とか。ボスっぽいところに来たら食べようか。でも食った後ね、すぐ動くとね、お腹痛くなりますからね。しかも山登る前だし、どうなんだろうね。俺は山登らないから全然わかんないけど、お腹いっぱいにして体力を蓄えてから登った方がいいのか、それとも満腹にしないで、まあ腹8分目とかそんな感じで山に登った方がいいのか。基本的にね、俺疲れることは嫌いなんでスーパーインドア派だから。おお、早速来るか。あれ、これ誰？硬いね、硬い。多分硬いんかな。お、公式林みたいな。あー、これもあれか。あ、宝箱がある。上かな。でもこっちの方からは、あ、いけないか。なんかちょっとくぼみがあったから、いけるかなって思ったら全然いけなかった、まあ、あいつはシカとするとそういうことなんだな。果敢に戦ってるけど、まずは鉄鉱石。あ、てかテクタイト砲とか手に入るじゃん、ここ。なるほど、ランクが上がってんな、全体的に。お、大丈夫か。なんか叫び声がするけどてかさ、五大将は無視しましょうって言ってる割にはさ、なんで果敢に攻め込んでんの自分の言ったことに責任を持ちましょうよまったく。こっちで倒せたいんだよな。何言ってったらもう一回言ってきた。降りよう。結構強いね。このまま先へ進んでいきますか。暖かい木。あれ、暖かい木とかも多分初めてだよね。状態異常、失血、体力、防御力を大幅に奪われる。この突進が愛おしいな。よし、ブレイクした。赤肉、こいつの肉を食うのか。硬そうだよね。あ、スコーピオン的なのがいる。いや、ちょっと痛い、マジで毒になった。うお、マジか、また毒か。てか、え、普通に強くね、こいつ。ちょっと待って、一旦毒を回復させてヒールポーション使っちゃおう。4つあるから。ザスピオン、これは回避重点。こう、いや、時間かかんな、こいつ。あっても痛い。よし、よし、ムーブ。おらおらおら、あっ、3本目。まだ生きてるか。よし、よった。おー、レベルアップ。おお、ザスピオンの尻尾、結構いいアイテムを持ってんな。ああいうやつらもね、倒していかないと。素材がね、不足してますからね、全体的に。そしてレベルアップするとあれなのかな、全回復するんだね。よし、こっちの方に花があるね。輝く歯、これは。おお、テクタイトコで何か作れないかな。ここもちょっと手伝い。ほらほら、もうこっちで行こう。よし、ちょっとずつ慣れてきたな。こう戦闘中にメンバーを変えるのも。
あれ、さっきの宝箱って上から落っこちるのかな。もうちょっと登らないと取れないか。いて、変えた瞬間攻撃してるときは変えられないか。あ、こっからいけそうだな。とりあえずこいつでぶっつぶす。うん、早いねやっぱこっちの方が。ここ奇妙な塊しかないな。奇妙な塊はねだいぶ先で手に、先っていうか最初の方で手に入るものでしたからね。あれ、これは暖かい木、あのごっついのは暖かい木か。え、ここ落ちて大丈夫。ちょっと下があるから大丈夫か。そして、あーなるほどね、これで宝箱が取れて、パプリカの種で、こっから多分さらに落ちちゃうといけないんだ。なぜあいつ暴れてんの。あ、これあるじゃん、これショートカットが作れたと。で、登っていきましょう。ジャンプした方が早いのか。これね、一番上の地点でね引っかかるんですよね、ジャンプしていくと毎回毎回。で、こっから一旦外に出ると、とどめをさせないものは相手にしない方が賢明かもしれない。古代種か。で、ここの花を取って、おお、輝く葉、いいね。こっからちょっと本当に素材が変わってきた。これどっち、うおー、マジか。ここで、これはここまで来たけど、ちょっとこちら辺を一瞬探索して戻るか。宝箱もあるしね、セールポイントがあれば一番いいんだけどな。 T のメモ4、古代史を調べるうち自然とこの高山に行き着いた。次第に種類も増え、明らかにこの地に生息していることがうかがえる。これが外界と隔絶した精錬島の真の姿なのか。どうやら生きて帰るためにも私は関わらざるを得ないようだ。この島の大いなる神秘に T。 はあ、てかなんで T としか書かないんだろう。うわ、来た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 、よし、敵対とこをゲット。あ、来た来た、てかめっちゃ暴れてんな。これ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 、死なる、これで終わったよ。もうちょい、もうちょい先に進みたいな。とかやってるうちにさ、リーグ戦終わっても嫌だしね。あー、またスコーピオンがいるな。うわー落ちたひどい。で、そうするともう足場は崩れてるから、ジャンプすれば大丈夫だな。ちょっとセーブポイント的なものは遠いかな。一応全部無視していってるけど、この鉱石を取ったら買えるか。よし、撤退とこう。空の宝箱、巻き取りそう。来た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 、スコーピオン、やばい。こいつちょっと遅いからやりづらい、かわしづらい。フラッシュガード狙いたいけどね。よし、来たどうフラッシュムーブの方がなんか使いやすい気がするんだけど、間合いがね取りやすいやつだったら。ほい、ほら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 、横殴りにされてるな。ゴリ寄せ、ゴリ寄せ、よーし。おお、ジャモンガラも手に入れた。てかこいつが来てたのか。じゃあちょっと一旦帰りましょう。これはあいつもよくここまで飛んできたよな。だいぶ距離あったと思うんだけど、
でも鳥はそんなに時間かからず来れんのかな、飛んでくれば。というところで、じゃあ、次回は追撃戦の方ですね、やっていきたいと思います。今回はこれで終了します。最後までご視聴ありがとうございました。